行きましょう。準決勝の1試合、カズバーチャスドブラ。さあ、後ろで江藤がドブラにいい勝ち方を享受しているところだが、まだカズのスレイヤーとはいえども、サブキャラには負けられない。フランドス、バースト使え、あー、踏み潰した拾えない。このマットメイントからの投げが上手い。取り上げ裏から、そしてデコンまで、なかなかこの男やり込んでおります。一方選手はどこや、いや、どこやれよ。さあ、いくかていけ。ロペスルーして、このコンボ、チューニン、これでダメージ差を取り返す。ディッパー透かして使っていくのか、大きめ投げれない、ジャンプでかわす、ポジション投げれない、シューター取った、下げディッパー、それを、何これ、このグダグダ感で勝つところがドグラの強み。カズもしかし相当警戒。さあさあ、ジャンプアイスラー、ジャンプアイスラー、ジャンプアイスラー、見てて、どう考えても突き押し付け取っただけや。空落成功、最強、そして突撃から食べる、けどロッピー裏から小見出し、ランチャーが繋げない、突撃ガード、激おーっと、フォローした、今のは危なかった、赤い赤い、ロッピーかわす、激励ワンチャンス、はい、いつものこれ集団、殴れないが問題ない、ジャンプゲー最低、さあ、ここまで。